はい、皆様こんにちは、クワでございます。本日の動画はですね、キャンプの動画でございます。実はですね、初めてのソロキャンでございまして、ソロキャンとはという定義から入っていこうかなとは思ってるんですけども、一通りね、キャンプの荷物というか、キャンプの用具は一通りね、家に、ソロキャン用ではないんですけども家にあるので、そのね道具を使ってソロキャンをしてみたいかなと思っております。で、今ですね、時刻が14時17分です。こっからですね、キャンプ場まで2時間30分ぐらいかなかかっちゃうんで、到着は4時45分とか、日暮れギリギリというかで、なんかいろいろ映せるのかっていう問題はあるんですけども、まあちょっとね、ソロキャンを楽しんでみたいかなと思っております。で、今日行くキャンプ場は山梨の方に、わざわざ山梨まで行ってみたいなと思って、山梨の方のキャンプ場をチョイスしてみました。そうですね、先ほども言ったように車で2時間半ぐらいかかりますので、まずはね、安全運転でキャンプ地に到着できたらなと思っております。ではキャンプ場へ行ってきます。はい、というわけでですね、キャンプ場に着きました。とりあえずですね、今から受付をしてキャンプのね、中の方に入っていきたいと思います。はい、というわけで、受付を済ませました。このね、下っていくと河原に出てテントになるみたいです。とりあえずね、キャンプグッズを持ってこようかと思います。はい、というわけで川のそばのキャンプ場でございます。とりあえずね、暗くなっちゃう前にテントをこの辺に立てちゃうかなと思ってます。はい、とりあえずね、合ってるかわかんないんですけど、テントは立っておりました。結構雑に立てちゃったんで、間違ってる点もあるかと思いますが、まあ、中に、ね、入れればいいとしましょう。ではここから荷物とか整理して入れていきます。疲れた。はい、というわけでテントの中でございます。結構 2,3 人用なんでね、荷物がっつり置いても全然余裕ですね。暗い状態になる前にいろいろ全部セッティングができたので、ここからね、火起こしの動画に移っていけたらなと思っております。では火起こし行ってみましょう。いいとこですね。結構平日だけど10針ぐらいはいて、そこそこ人は多いです。ちょっと石が結構ゴツゴツしてて邪魔なんで、どかしてるんですけど、大きいのばっかだな。ここでやるか。ここにバーベキューセットを組み立てていきたいと思います。今回使うのはキャプテンスタックの六角形のロゴスの焚き火みたいなやつですね、を使ってできます。とりあえず組み立てましょう。まずこういう金網みたいな足場になるのを、この上に
これですね。太陽を集めるやつみたいな。ちょっとしか使ってないんであんまり汚くないです。でこの中に六角形のどっち向きだろう、これこっち向きでいいのか、これをセットすることで灰が下に落ちないっていう感じですね。でこの上から、網を置けば完成です。この味で網を置けば完成です。でここからねとりあえず炭に火つけて火を燃やしていきましょう。毎回使ってるやつがこの火をつける煙突みたいなのを毎回使ってます。残った灰もね入れてまた再利用できるんでこれに多分入ってるはずです。絶妙に入ってますね。多分燃え尽きた灰は燃えやすいと思うんでここに今日はねもう時間あれなんで着火剤を入れて火つけて新しい炭をどんどん投入していくっていう感じにしようかなと思ってます。とりあえず着火剤を入れてみようかな。まあねちょっとそれなりの量ぶち込みました。今回はね火起こしは楽しようと思います。一瞬ですね。でこれで上から炭をかぶせていきたいと思います。火の中でも使える手袋すげえ便利です。というわけで普通の炭です。300円ぐらいで買いました。ガンガン溶けるな。炭自体がなんかめちゃくちゃでっかくて多分折ればいいんだろうけどめんどくさいんだよな。細かくして入れてきます。でねこのままちょっと待ちたいと思います。はい、ちょっと暗くなってきたんでね電気もつき始めました。まあちょっと3分ぐらいなんですけど中の方はもうだいぶ熱くなってきてるのかな。この辺もね燃え始めております。もうちょっとだと思うんでもうちょっと待ちたいとは思うんですけど中の方はだいぶ赤いですね。もうちょっと待ちたいと思います。はい、というわけでですね今火を起こしている最中なんでございますけども火が起きずなんか多分下の方は火回ってるんだけど上の新しい炭にはまだついてないっていう感じでございます。で、なんか最近見てこの火吹き棒これ Amazon で300円ぐらいだったんだけどいいよねっていうことだけを伝えたかったです。とりあえずこう狙ったところにやれるしうちわより全然いいです。300円なら買う価値もあるかなと思います。では引き続き火を起こしてみましょう。上にはねまだ炎が全然来てないんですけど下は結構もう火が起こってるはずなので一回もう出しちゃおうと思います。それでは出してみましょう。1回出してみたら結構いい感じですね。まあ灰にしか見えないですけど結構燃えてるとこは燃えててこれでどんどん料理もしていきたいかなと思います。日暮れギリギリというかで、ね